くしゃみ出そう。ラグビー感動した？見てないんだよねラグビー。でもなんか選手たちが日本代表ごめん日本代表が最近よくテレビに出てるのは知ってるゆみちゃんの高級ジムに行く意識高い系の子じゃない。いや違うと思う。こう鼻水出る落ちた時用にやるやつですか？スピードっていうのは多分私がさっき言ったやつな気がしてる。ペンペンさんとボルダリベンチ登れんのかな。くしゃみ出ちゃった。なんかわかんないけどすいません。くしゃみがめちゃめちゃ